取りきれないんだけど衝撃的なでかさなんだけど。これすげえ。すごい。おお。まだ上がってる。うわおお。
ニコちゃん。あ、リンゴだ。まずリンゴ？リンゴじゃないのあれ。ほら、リンゴじゃない？リンゴっぽいね。ニコちゃん、逆。うわ。すごい。